カラフルオブザホラーナイト。イエーイ。カラフルだな。マジでカラフルだな。カラフルだな。もうすごいね。早速やバンジキュース。俊足すぎだろ。すげえな。おのおのの適当な格好でこんなカラフルなことある。今回は新しいシリーズを持ってきました。おお。まとめで自分たちが編集で気づかなかったやつを見るじゃん。でもそれで結構やばい声とか入ってるじゃん。うん、そうね、喋ってるんじゃねえのぐらい喋ってるやつの逆再生で聞いてみたらやばい。おーおー、あー、うわー、やばそうだね。よくリップとかで死後って逆になってるって言うんですよ、ね、っていうの意見が聞けて、うわ、そういうのでもしかしたら逆再生したらやばいんじゃないかなって思いました。怖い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 、はい、やだやだやめよう、やめよう、やめよう、やめよう。今回デカめのやつを一番古いやつから5個ピックアップしてるので、うわ、それを逆再生で聞いていこうと。あ、やばいよ。レッツ逆再生。一つ目が馬面とのコラボの動画です。おー、あったね。2分2秒にマジかっていう声が入ってるんですけど、ほう、まあ、マジかっぽいであってテロップで拾ってるんで、うん、結局はマジかなのかわからないじゃないですか。空耳なわけだからね。そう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 、急にゾッとしてきた、本当に。続いての動画、逆再生で聞いていきましょう。はい。あ、これね、フーボキシで、あ、学校のシリーズ。え、怖い、なんか怖い、なんか怖いわ。え、待って、逆？これ逆なんだ。え、すっげえ同じに聞こえない。え、めっちゃ一緒に聞こえた。なんで、なんで、なんで。え、本当に逆それ。逆逆逆。逆なのになんかめっちゃ一緒に聞こえた今。ちょっとこれ。なんなら、え、なんだ、もっとはっきり聞こえない。もっとやばい、聞こえたよ。何これ、やばい、鳥肌やばい。いきます。フォーキシで、あー、学校のシリーズ。うぅー、言ってるよ、言ってるよ、これ待って、やってるよ。え、これ逆算してるよ。逆にならないってところがやばいんだよ。そう、意味わかんなくね。だって、人の言葉だったら完全にさ、意味わかんなくなるやん。グララみたいな。確かに、あ、確かに、そうじゃん。逆再生って意味わかんない。わららってなるじゃん。ちょ、待って、マジでやばい、マジで怖い、マジでこれやばいの。そうだ、そうじゃん。前俺ら企画でやったことあるけど。そうそう、聞き取れないもん。マジわけわかんない言語になるやん。美味しいよ、薄っぺい人たちだ。そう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 、この声だけちゃんと、これ俺の声だよ、忍者が。あー、で、あー、学校のシリーズ。ほんとだ、ちゃんと逆さ。あー、やばい、これやばい。マジで、マジでこれやばいかもしれない。これやばいね。マジかなら、カジまで。そうだね。しかも、そういう問題じゃないんだよね、逆再生って。カジ待ってるけど、人間って字の後にイとか発音してるから、ボーンが字の後にイとか発音してるから、発音してるから、発音してるから母音が入るから。だから、そうそうそう、もっと、え、なんだよ。俺もフルネオニアした。俺もフルネオニアした。え、同じような声だって。やっぱ、一緒カチッカみたいなこと言ってたよね。俺、大義が真似したのかな。全然してない、してない、してない。するわけない。入ってるかもしれない。まあまあ、ちょっと2個目を見てるのに、2個目見たいな。逆さの世界を生きているから。で、なんて言ってるか、みんなで予想しないといけないから。ラスト1回聞きましょう。はい。ウーボキシで、あー、学校のシリーズ。マジか。いや、俺、そう聞こえない。まだ聞こえないな。あー、学校のシリーズ。こっち声だ。こっち、こっち声に聞こえる。こっち声。え、もう1回聞かせて。あー、学校のシリーズ。いや、カに聞こえるね、やっぱり最後。カか。いや、カに聞こえるね、やっぱり最後。カか。やっぱり最後。カか。やっぱり最後。カか。ちょ、これはちょっと予想外の結果になったな。じゃあ2つ目の動画、こちら山崎箱の呪いの都市伝説出たにがっつり入ってるんですけど、それちょっと見ていきましょう。はい。え、なんで首関係ないやん。声入ってる。なんかよくわからない。声入ってる。声入ってる。いや、待って。たくあんちゃんだね、これ。え、なんて言ってる。企んでる。企んでる。え、企んでる。いや、声入ってる。本当だ。企んでる。企んでるだね。よく聞いてみよう。何が？逆再生やっていきます。めっちゃ気になるこれ。気になるね。でもめっちゃ怖いんやけど。過去一番怖いかも。結構やばいよ。パンドラ感ある。いきま。え？パンドラ感ある。
今、え今聞こえた、うーってお前なの、え、お前、うん、でも、だるいでしょ、わかるでしょ、この気持ち、超こいつっぽいでしょ、くっそ、ね、あるね、俺もさっき、超こいつっぽい、強兵っぽい、腹立つでしょ、あー、なんか、うーってなんか、キモい声出すね、そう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 、いや、もう何も発してないし、聞こえてもないしって感じは違うらしい、いきまーす、やなら、俺が待って、あー、これはちゃんと逆になってるね、なんつってんの、気持ち悪いな、気持ち悪いね、声が取り付け、声が声が、その前に女の人っぽい声が入ってる、そう、え、これ以外にふるっていくよ、やなら声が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 、ほら、噴射線すると聞こえる、ほんとだ、絶対声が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 、うわぁ、逆にしたんだ、4なんて出てる、逆ってやばいんじゃない、逆再生なんかやばいよ、目が、うん、逆再生ってさ、やばいじゃん、よくだって逆ってタブーって言うじゃん、そうそうそう、タクシーもさ、そうそうそう、逆ってさ、タブーって言うやん、幽霊全部逆だからね、やろうとしてることやばいんだよ、やろうとしてることやばいんだよ、やろうとしてること、やろうとしてること、やろうとしてること、結構やばい、うん、気持ち悪いもん今、うん、結構ほんとに理由で全部逆手だから、逆手とか全部逆さまだから、うん、これやばいね、今勝手にカメラ切れました、カメラ切れましたね、え、なに、初めてのやつなんだ、なにこれ、え、なに、別に残量あったよね、デートの修復できませんでした、なんで、やばいよ、え、急に、やばこんなことなって、何これ、これ本当にやばいやつ、もしかして真ん中の点点点点点、何あれ、やばい、ね、触ってもねえじゃん、だって普通に、何これ、見たことないね、急にバーンって、電気つけ、電気つける、これやばい、やばい、やばい、これやばい、本当にやばい、これやばいわ、ちょっとやばい、これやばいわ、これね、本当に逆やばいかもしれない、やばいかも、これ、本当パンドラだったのかもしれないね、見たことねえマーク入れてる、何それ、やばい、やばい、来て、電源切れねえ、こマジやばいかも、うわ、なにこれ、え、なになにこれ、え、え、マジなにこれ、普通これオートで閉まる、閉まったら切れるんですよ、うん、ノリカードの裏表を、これやばい、これマジでやばい、やばい、これやばいわ、入れ直しよ、データ修復できた、これやばくね、待って待って、これやばいぞ、これやばい、これやばい、待って待って、どこまで取れてたか確認する、マジで一旦もう他のやつでやめるわ、やめよう、結局2個でちょっと寒い、無理だ、俺マジで今無理だと、マジで鳥肌止まらない、本当にメモリーカード裏表ちゃんとしてくださいっつって、裏表何もせずに普通にまた差し直したら直ったの、いやもう意味やから、意味やから、え、時系列わけ、いちゃってんね、今時系列、あ、あった、まず容量、容量3時間3時間ちょっとで、2時間30分、うん、充電ね、これ、うん、絶対切れるわけないんですよ、うん、え、これもうやめますか、やめよ、ちょっとマジで、もう今日は無理だ、これいや本当やばいかもね、リアルに、いや逆っていうの、逆再生って本当にタブなんじゃない、はい、ということで、あまりにカメラ勝手に切れるとかはちょっとやばいと思うので、逆再生企画は今回2個で終わろうと思います、ちょっと皆さんの高評価いただけました、たくさんいただけましたら第2弾続きを頑張っ取っていこうと思いますので、皆さん高評価とチャンネル登録よろしくお願いします、お願いします、いや、これちょっと異常だって、こんなだって初めてだよね、こんなカメラこんなのって、俺ちょっとマジで話せない、その撮るなっていう合図なのかね、逆手とか話すからね、俺なんかヤバいと思ったもん、なんかこんな話してる、それもね、俺話しててちょっとね、撮り立ってた、今多分声入ってるよ、そう、女の声でしょ、危険なので、うん、次のホラーナイトでお会いしましょう、バイビー、人間って G の後にイとか発音してるから、防音がいや、カに聞こえるね、やっぱり最後カか、やろうとしてることやばいんだよ。
走り続ける、ただがむしゃらに突き進む、もう一度きりの人生